ちょっとヤネちゃん、宿題やってないじゃないの。後でやるから。早くしなさいよ。YouTuber ライアン君、年収30億か。お母さん、俺も YouTuber になりたい。 YouTuber なんてなれるわけないでしょ。立派な大人になるためには宿題しなさい。これをこうして、よし、できた。ヤネキン TV Everyday。 はい、どうも、ヤネキン TV のヤネキンです。今日は爆発するスライムを作っていくよ。わあ、すごい伸びるね。このスライムを入れると爆発するよ。それじゃあいきます。3、2、1。あ、いやいやいや、髪がボソボソになっちゃった。ということで今回の実験は大成功です。でも良い子は真似しないでね。動画がいいと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。ふぅ、こんなもんか。え？これはバズってるのか？小指です。なんだこれ。うわー、すごい金の盾だ。うわー、すげー輝いてるよ。本物だ。うわー、ヤネちゃん、 YouTube 頑張ってるのね。すごいわ。ありがとう。じゃあ私が企画とか考えてあげるわね。お金の面もちゃんと私が管理してあげるから。え？ただいまー。ヤネちゃん、企画考えてあげたわよ。え？いいから取ってきなさい。今日は高木隆に潜入していきたいと思います。あら、いらっしゃい。こんにちは。うまい棒でも味見するかい？え？いいの？じゃあいただきます。うん、おいしい。食べたね。え？じゃあお会計10万円ね。おかしいでしょ。味見でも食べたから払ってもらわないとね。嫌だ。やっておしまい。おい、10万円出さないとどうなるか分かってんだもんね。おら、この野郎。うわっ、あれ。ヤネちゃんすごいわね。じゃあ次の企画の撮影を。もう危ない企画は嫌だよ。はあ？そんなこと言ってると立派な大人になれないわよ。でも宿題もやらなきゃいけないし。宿題よりも大事なことがあるでしょ。